師匠、はい、お願いします。ドン、菱山菜穂子様やないですかい。はい、拡散希望やから拡散したるわ拡散希望言うてんねやから拡散してるだけやからな文句言うなよな絶対まあ一応だから拡散やからちゃんと呼んだるわ、うん、新年一発目の行動はこれで決まり。戦争準備で私たちの未来を奪うな。どなたでも参加できます。一緒に声を上げましょう。今年も戦うぞ。新春街頭宣伝、1月8日14時から新宿駅東南口、総係ユースアクション、各種共有ボタンで拡散を。詳細は何にも言うことがない戦争準備って誰がしてんの？分かんないです。誰がしてんのかな？自民党がしてるって言うてんのやろな、多分な。なんかあったよな、他にも。国会閉じさせた後に辞めさせるなんて卑怯だよね、なんで。年末年始のバタバタに隠れて持ち食って忘れるさせる作戦。なんかこの何を言ってんのこれ。だから杉田議員とか、はい、秋葉さんとかいう人を辞めさす、なんか不祥事的な発失言かなんかがあって、うん、辞めさすんやけど、それを辞めさした、国会を閉じた後に辞めさせるなんて卑怯なんで、別に辞めさせへんだら辞めさせへんだで、なんで辞めさせへんねんって言うんやろ年末年始のバタバタに隠れてって、お前は餅食ったら物事を忘れんのかじゃあさ師匠じゃあお餅食べて忘れるんだったらさ、ほお友達にもお餅配ってあげればいいのにね。そうやんなでお餅食べたら忘れちゃいましたって言えば、なんかほんまにこんなな間抜けなことをな、うん、なんかいい考えかなと思ってんのか知らんけど、堂々と言う精神がよくわからへんのか、ね、持ち食って忘れさせる作戦って、え、ね、年末年始になったんでたまたまやんな、うん、持ち食って忘れさせるってこの概念がびっくりするわ。そんなこと考え、ね、どうせ持ち食って忘れさせる作戦でしょうで私は持ち食ったら物事忘れますよ、そんな頭の悪い人間ですよって言うてるようなもんやんな。俺は持ち食って持ち忘れることはあるかもしれんけど、それは持ち食おうが食うまいが忘れるし持ち食っても忘れへんことは忘れへんから関係ないと思いますが隠したいことは隠したいだろうしね。なあ、年明け早々行動します。一緒に声を上げて私たちのための政治を取り戻す。1月8日って年明け早々っていう、まあ、個人の感覚だから別にええねんけどさ、うん、私たちの政治を取り戻そう。じゃあ選挙に勝つしかないよね。まあそのこうやって、はい、街頭演説することが選挙に勝つための第一歩やって言うんやったらまあしょうがないけど、うん、まあ、それで実際別にでさ、菱山さんはさ、うん、まあ、そもそも論やけど、どの党が躍進すればいいと思ってんの？思わん？え、あの、あそこじゃないのかな。いや、はっきり言ってないよ、別にこの人。まあ、なんか、共産党のあれに出てきたりとかして。うんうんうん、でも、何にせよさ、政治を取りも、これロジックが間違ってるっていうか意味が分からへんけど、俺にとったらさ、うん、政治を取り戻そうと思ったらどこぞの党が、うん、だから自民党を倒したいっていうことやと思うねんか、うん、おそらく。まあそれはまあ間違いないやん、そこに関しては否定せへんやん多分、うん、はい、自民党に躍進してほしいんですか言ったらとんでもないって言うやん、おそらく、うんうん、そこに文句は言われへんからそれは言っとくけど、じゃあどこの党に躍進してほしいの？全然言わへんよね、なんか石山さんって、うん、はっきりとこの党に躍進してほしいって言ってんの見たことないんやけど、だからあかんちゃう。で街頭演説しまーす言うてするけどさ、
その街頭演説見てる人が、うん、結局そう分かったと思う、納得したとするやん、言ってることに。まあ俺は死んでも納得しんと思うけど、まあ仮にどっかのちょっと頭の悪い人がなんかその気になって納得したとするやん、うん、じゃあ取り戻そうはいいけど、じゃあどうすんのっていうのなくね。自民党を倒そうって言ったとしてさ、じゃあどうやって倒すんですかっていうことは、例えばまあはっきり言うとあれか、A党があるとするやんか、うん、A党を躍進させたいので A 党に投票しましょう、 A 党もしくは A 党の議員に投票しましょうっていう、まあ、もう聞いたことないから分からへんねんけど、ひょっとしたら言うてんのかもしれんけどな、街頭演説多分言うてないような気がするね。だってこの人がそういうこと言ってんの俺は見たこともないもん。割と石山さんのツイートを追っかけてっけど、どこの党に入れましょうみたいな、二党ちゃんは言ってたで、強いつながりのある党にの誰々に入れてくださいって言ってたよ。で俺はそれはそれで別にいいと思うしな、そのそれ言うこと自体はさ、うん、応援してんじゃ、ただそれをなんか否定してんのが変やなと思うだけで、そんな感じで言わな、何していいか分からへんよね、聞いた人は。そこが頭悪いなと思うね、この人らの。何が、聞いた人に何を、こう、どういう行動をさせたいか言わな、行動しないで人って。ただ、自民党が戦争準備をしているから、気をつけようって、政治を取り戻そうって言ったとするやん。おーってなって、はい、解散ってなったとするやん。じゃあ、どうしたらいいね、聞いた人は。弟子やったらどうしたらいいと思う。今の感じで、あー解散ってなったらさ、政治を取り戻そうってなって、解散解散ってなったら、それを旗で聞いて、その言ってること自体には共感したとしようや、うんうんうん、仮にな、うん。で、そんな感じで終わられてみや、どう思う？その後どうしたらいいのってなります。そうやろ？そこが意味わからへんねん、俺、こういう人らの。うん、で、じゃあ、まあ、共産党やったら、共産党に入れましょうって言う。言わなあかんね、うん、多分菱山さんは奥底やからあれやけど想像ですよ、想像ですからね、多分なんかいろんなその野党に、いわゆる左派の野党にいい顔してっから、うん、ここやってことが言えへんやろな、うん、おそらくね、多分ね、分からんけどね、だから中途半端になってるんだと思います。だからそんなことやってたら、なんぼ声を上げても私たちのための政治なんか取り戻せないと思いますよ。人間はどういう行動をすればいいかを示さないと行動しないものなので無理だと思います。以上です。はーい。